はいどうも、ダイリーです。今回なんですけど、久々にカゴ釣りにやってまいりました。めちゃくちゃ久しぶり。今回は黒島というところに上がってきております。今6時10分なんで、もうだいぶ明るくなってきました。もうライトいらないぐらい。あそこカゴ釣りなんですけど、投げていってみたいと思います。じゃあ行きましょう。でですね、黒島っていうところがね、めちゃくちゃねちっちゃいんですよ。ミニマム、もうこれだけ、畳2枚分ぐらいしかないです。なんでまあ狭いんで、ちょっと気をつけながらやっていきたいと思います。ちょっと久々なんでタックルの紹介しようと思うんですけど、ロッドがシマノのブルーズアイ4号で、リールブルーズアイ5000番ですかね、5080、ミチート8号、ハリス8号で、針が青物針の11号、ハリスは3ヒロ取ってます。浮きが18の、カゴが15号で、餌はボイルエビです。花は竿2本、10メートルでやっていきます。一応本命はヒラマサですけど、何でもいいです。来たら嬉しいです。とりあえずね、浮きが入ってほしいです。潮の流れは超ゆっくり、こっちに右ですね、右の方にこう流れてきます、ね、もう明るくなるのが早いですよね。汚染して渡って結構暗い時間があったんですけど、この時期になってきたら着いても30分もしないうちに明るくなりますけど、準備してたら明るくなっちゃいます、ね、まあ明るい方が見やすいんでいいんですけど、ちょっと暗い時間帯も釣りしたいじゃないですか。短すぎるのもね、ちょっとね残念です。ちっちゃいタイ、ちっちゃいタイ来た、やった。ちっちゃいですけど、手のひらサイズですけど、タイが来ました。やった。でですね、ここはあの多分3回目ぐらいだと思うんですよ。自分あそこに鳩があるじゃないですか。一応あの鳩めがけて投げてるんですよ。鳩よりこっち側、この辺が足元に背があるんですよ。なんでなるべくここよりこっち側でかけないと、こっちでかけちゃうと背に入られて切られちゃうんですよ。下手くそなんで、この手前で上げる人は上げるんでしょうけど、自分上げれないんで、上げる時もまあこの辺から、今日ちょうど潮の流れがこうなってるんで、今まあこの辺りに投げたら勝手にこっちに行ってくれるんで、一応そんな感じでやってます。めちゃくちゃ餌取りがいそうですね。投げて速攻で差し入れがなくなりますので、1分ぐらいでなくなってます。今日は東の風3メートルぐらい、今のところもう無風に近いですね。全然風ないですよ。ちなみに仕掛けですが、こんな籠に巻き絵が入ってて、これが差し絵です。これをここに今引っ掛けて投げて、着水したらこれがフォーンって外れて、この巻き絵がパラパラパラって出て、巻き絵と差し絵がこう同調して、この巻き絵をバーって魚寄ってきて、この差し絵に食いつくみたいな、こういう仕掛けです。急に浮きが流れなくなりました。なんか潮が動いたり止まったり動いたり止まったりしてますね。さっきまで動いてたんですけど、また止まって、で止まったと思ったらまた動いてみたいな感じ。最近カゴ釣りせずに違う釣りばっかりしてたんで、マジ筋トレ、ごめんなさい、全てごめんなさい。今投げてるのはこっちで、この隣にも4名ぐらいカゴ釣りとジグかな、ジグで上がられてます。あそこはシャックリっていうハトですね。でも結構おるな、ブラーっと、すごいポール。皆さんは釣れてるんでしょうかね。
めちゃくちゃすぐ餌取られるんで餌取りが多分多いなと思うんですけど、今回ね師匠から預かってるものがありまして、これなんですけど、落とし込みサポートフック、今投げてる針あるじゃないですか、これにこのちっちゃいサポートフックをつけるんですよ。こうやってこのフックをまあこっち側のハリスの方に寄せといて、エビをつけて投げとくと、するとどうなるかというと、このちっちゃい針こっちにアジがかかるらしいんですよ。アジがいたらですけどね、アジがかかるらしくって、そのアジがついた状態でずっと放置しとく、ヒラマスとかもそういうフィッシュイーターが食いつくというものらしいんですけど、ちょっとこれ使ってみようかなと思います。何がいいかっていうと、泳がせするときにアジ釣ってつけて投げると弱っちゃうんで、あんまり飛ばせないんですよ思いっきり。まあ身が切れて飛んでいったりとかもしますし、だけどこれだったら沖を流れてる状態でアジがつくんで、投げ直さなくてもそのまま泳がせができる。ちょっと今からなんでこれつけて、もしまあ浮きがねピクピクこんなに反応したらアジがついたなってわかるんで、もしそうなったらそのまま泳がせて、でそうでなければ回収して餌つけ直して、ちょっとやってみます。これが普通の針、これサポートフック、ちっちゃい輪っかにこの針を通してこう引っ張るだけ、こんだけ、おお簡単。サポートフックの方羽がついてるんで、まあ、こんなのでアピールしたりとかするみたいですね。餌をつけるとこんな感じ、餌があってサポートフックがあってなんですね。もしこれでねアジがついたら、餌取りがアジっていうのも分かりますしね、普通あんな遠くで泳がせなんかできないですからね。全然アジがつかねえ、餌取りアジじゃないんすかね、もしかしてグレとかも、せめてアジぐらいついてほしいな。ただいま8時半でございます。浮きが全く入らんすよ、あれから。ふざけんじゃねえよ。そろそろ入ってもらわないと、この時間になってくるとちょっと不安になってきますね。なんでもいいんで来てくださいよ、1匹ぐらい。1匹来たか、タイが。物がなんかついてるじゃないか、スズメダイなんかわかんないですけど、こんなものがついてます。餌取りこいつっすね、畜生。アジがつくどころか、ついには潮まで止まりました。アジがつきました。アジが、浮きがこう立ってるのがこう寝たりとか、こんなんだったりします。これにかけるしかない、まあ、あと1時間もないんでね、時間が、迎えの時間まで。アジが外れるまではちょっとあのアジを放置しておきます。頼む、奇跡起こってくれ。そしてアジ外れないでくれ。なんか一瞬めっちゃ入ったんですけど、浮きが出てきました。あ、ついてますね。入ってくれんかな。あ、ついてます、ついてます。あ、ピクピクなってる、ピクピクなってる。アジついてる、アジついてる。入ってくれ、ついてるついてる、アジついてるよ。やばい、これ本当もうラストチャンスです。今10時半なんでね、11時半ぐらいには迎え来ちゃうんで、頼む、来てくれ。これでアジついてなかったらだいぶ無駄ですけどね、超絶無駄な時間。いや、ついてるはず、そこは信じよう。あれ、浮きが全然流れないですね。アジが下に泳い、真下に泳いで、ハリス分で、いや、そんなはずないな。根掛かりするかな。うわ、あげようか迷う。もしあげてアジついてたら最悪ですし、なんかもう外れてとか、アジが下に潜って、どっかに引っかかってたりとかしたんだね、浮きがこんなになってるんだったら、時間の無駄ですし、もう時間もあと40分ぐらいしかないですし、迷うな。アジが弱ってるのか、こういうアジっぽい動きがなくなったんですよね。さっき軽くちょっと引っ張ってみたんですけど、そんな根がかってるような感じなかったんですよ。アジが弱ってるだけなのか。ちょっとあれからだいぶ時間経つんですけど、相変わらずずっと変わらないんで、入れてみます一回。アジ死んでるかもしれないし。アジ取れてる。
なんか来たやったなにこれ、キジ畑？畑のなんか来ました。やったゲットイエーイ。なんかわかんないですけど、回収中に来ました。ってことはボトムに近かったのかな。やったはい、というわけで終了です。いやーよかった、最後なんか旗みたいなの釣れて。結果ちょっとしょぼすぎなんですけど、ちっちゃいタイとなんか旗系のやつが釣れました。結果はちょっとしょぼかったんですけど、途中やってたアシストフック、あれちょっと楽しいですね。浮きがピクピクしだしたら、またそれはそれで泳がせに変わるんで、また違うワクワクがそこで始まるんで、普通にカゴ釣りするのもいいんですけど、ああいうのも楽しいかなって、ワクワクするなっていう風に今日感じました。なんでまああれはちょっとね、今後ちょっと忍ばせてカゴ釣りに行きたいと思います。はい、というわけで今回はこれで終わりにしたいと思います。